さて、それでは金谷宿を出発して、次は東海道第25番目、次は日高宿です。日高は前に私も歩いてったことがありますね。お茶畑がたくさんあったところですが、さあこれから大変ですよ。ここからがですね、金谷界隈の景色の素晴らしいところであり、また道のりの険しいところです。金谷は両方とも険しい地形に挟まれてるんですよね。大井川と、それからこちら牧之原台地というそうです。だから牧之原で会ってたんだ。こっちは牧之原って言わないのかなと思って、さっき間違ったことを言ったかもしれません。昭和28年の橋か。今のは金谷大橋って言うんですね。ここまでで金谷宿が終わりなのかな。多分そういうことだと思います。こっからの上り坂、まあでもさっきトーマスを見ながら30分ぐらいの休憩をしましたんでね、膝も全然今のところなんてことないや。よかったよかった。金谷は今でも廃れてるっていう雰囲気はありませんけど、大都市かっていうと大都市みたいな感じでもないですよね。不思議なところですけど、島田はね結構人がいっぱいいましたが、ちょっとこれはまた信じられない坂だな。これ行けるのかな。石畳ということですが、これ無理だろうな。ちょっとさすがに諦めた方がいいかもしれませんが、自転車で乗り入れるのはやめにしたとしても、ちょっとここの景色は見てから行きたいですね。金谷の名所、旧東海道の石畳です。ほとんどそのままの姿で残されているようですね。時間がないっつってんのに、東海道を代表するような名所ばっかりなんだから、どうしようもないな。これ浜松着くのが8時になっても納得するしかないわ。8時じゃない、10時。近年わずか30メーターを残す以外は全部コンクリートだったのを、平成3年に600名でみんなで直しましたと書いてあります。延長43メーターになったんですね。コンクリートの道だったらいけたんですけどね、逆に言うと。でも43メーターか、43メーターなら行こうと思えば行けそうですけど、いややめとこう。これ大変ですね。コンクリートだったらすごい歩きやすいんですけど、靴が滑ったりしてこの石と石の間の隙間に挟まっちゃう。ここを昔は下駄だのわらじだので登ってた。下駄で登るって信じられないけどな。また書くこそありしか王子のもののふっていう感じだ。これ普通に歩くだけだって大変なのに、将軍とかを乗っけてカゴ担いで進んでたって言ったら信じられないことだな。将軍はまあ急ぐから船とかで行くんですかね。船の方が早いですからね、東京大阪間は。はあ、素晴らしいところだ。これを直した有志の人たちもすごいわ。おそらくほぼ 100% 430メートルの間違いですね、こりゃ。はあ、上にまだなんかあるな。あそこが上みたいな、赤い何か立って神社かなんかあるんでしょう。いや、これぐらいにしとこう。自転車ではさすがに行けない。これはさっきの砂利道はまだ良かったけど、これは無理っすよ。おちょっと下手すると捻挫したりしてここで旅が終わってしまうからな。下りの方が気をつけないと。じゃあ脇に迂回路があってこっちからで行けそう。ここもすごい急ですけど、ここは金谷の坂町というそうです。江戸時代からの地名です。すぐ脇には茶畑、この辺りから一面の茶畑になるんじゃないですかね。よいしょ、眺めも素晴らしい。日坂までおおむねこの調子です。おお、お茶ばっかりだ。お茶の花が咲いてる。お茶ってこういう花なんですね。綺麗な花ですね。
台地の上へ上がってきましたけど、すごいところにまた来たもんだ。あ、まだこれから積み取るのかな。随分ね、色がまだ青いですけれど、あちこちガーという音がしていますが、お茶の積み取りの最中です。ぐるぐる回ってるのは、なんか朝霜がつくのを防ぐためのものだとか聞いたことがありますけど、こんなにお茶だらけ。眼下にさっき渡ってきた大井川橋が見えます。立派そのもの。長さ1キロの橋です。1キロがだいたいこれぐらいなのかと見た目にわかる便利なものです。こちらが島田の宿場。あそこからここまで上がってきましたが、全体としての距離は未だ遅々として進んでいないのが気がかりです。右手、さっきの東海道の石畳が上がってきました。結構自転車で迂回しましたけれど、石畳で登れば多分5分とかで上がれるんじゃないかな。さて、今度は早速下るわけですが、菊川坂っていうのがあってね、いや無理でしょう。さすがに無理ですね。もう迂回するしかありませんよ。立派なお茶畑。おお、また眼下にこれから先下っていく先が見えるのか。さあ、この辺りの景色には見覚えがあります。もうそろそろ日坂です。日坂もまあ景色はいいんだけれども、飛ばしていかないとと言いながら、なんだかんだ寄ってしまうのが毎回です。今菊川を通過中です。菊川東海道東海道本線の駅がありますので、それで名前が最近特に知られてるんじゃないですかね。金菊とか鉄道マニアの間では写真撮影スポットとしても知られています。このご覧の通りね、こんな風に景色がいいわけですから、鉄道写真のスポットにもなります。愛の宿ということで、金谷とそれから、日坂の間が険しいから設けられていたところのようですが、また石畳か。ここから先もこれは思ったよりも大変だぞ。でも大丈夫でした。古い石畳は確かにあったんですけども、ちょっとだけでしたね。その脇にまた険しい登りがあるわけですが、昔はこれが全部石畳だったんだな。まあ石畳だからという言い訳をして、さっきは迂回をさせてもらいましたが、いよいよ自力で登らなければいけないようになりました。バッテリーがあと 5% しかないな。うわ、さすがにきついぞこれ。これもうバッテリーが、あ、今 0% になりました。もうダメだ。ゼロになってもちょっと動くんですけど、どっか平らなところを見つけて、ここだな、バッテリーの交換をしましょうね。あれだな、なんかあの僕もね、実はね最近テレビ見るんですよ。知ってます、あの充電させてくださいって番組ね。あの番組みたいなことになってますけど、よし、別にパクリではありません。いろんな人に言われましたよ、電動アシスト自転車であちこち行ってるんですよって言ったらね、あ、なんか出川の番組でしょ、出川哲朗って人すごいですよね。過酷な番組なのにやってることほぼカットされて大変だと思いますし、これで 100% に、はい、なりまして、はい、出発。あ、でも全然変わらない過酷さが。嘘でしょ、もうなんか間違えてる、間違えてないと思うんだよね。あ、やっぱ大変なもの。あ、いやいやいや、全然違ったわ。漕ぎ出したら違いましたね。さすがに急だな。でもこれもまたさらに史上最急勾配を超えた可能性あるな。ちなみに
前かごは基本的にゴミ入れになってますが、今日はいろいろ飲んだり食ったりが多いのでゴミだらけになっちゃってますね。ゴミ箱だな。ちょっとみっともないけど、捨てる場所がないししょうがない。うおー、こんなん行くの。なんだ、今日箱根より大変じゃないのかな。今日の方がこんな全身全霊で漕がなきゃいけないなんてことなかったぞ、箱根では。おお、フラフラしちゃう。後ろは見ながら行ってますけど、でも後ろも相当振り返らないと。真下ですからね。もうちょっとどっかで一回止まるにも、これら坂道を転げ落ちてしまうな。とりあえずしばらく頑張りましょう。ここだったら比較的まともだ。感覚が狂ってるだけかもしれないが、思いっきりブレーキをかければなんとかなるって感じだね。さあさあ、お立ち会い。それでは道坂までの険しい登りへ挑む私の光景も、まあ様子もですね、ぜひ楽しんでもらえればと思います。もうお腹が減ってきたな。僕お昼ご飯もしかして食べてないのか。そのお腹も減るわな。いい景色だ。そんなんばっか見てるわけにもいかん。下からは何も来なさそうですね。ていうか、まあ来りゃ分かるか。上からじゃなくて下からなら。アクセルめっちゃ踏まないと登れないでしょうからね、こんな坂。でも早速もう前方終わりが見えてきてるんじゃないのか。行けるといいけどな。これで終わりだといいけど、そう、一筋縄で行くだろうか。というか、大体ここが登りの終わりだったとしても、また登らされることもありそうだし。昔の人は大変だ。この辺り山しかないですもんね。旧東海道は基本トンネル通な一つもなかったんだな。江戸時代に全くトンネルがなかったってことはないはずですけど。おお、いいとこじゃない。ビデオカメラで撮ります。ビデオカメラもね、大きな振動を受けてガシャーンと落ちたりするとまずいんで、なるべくしっかりしまってるんですね。私、茶畑って大好きなんですよ。素晴らしい景色じゃないですか。さあ、電柱が、私の右前方にある電柱が、これ木でできてるじゃん。木製電柱があるとはね。そんなに感銘を受けてる場合ではない。あまりにも人通りがないんだよ。本当にここ東海道なのかってです。たびたび心配になるんですけど、Google マップにもはっきりここが東海道とありまして、合ってるみたい。左右の中山峠ってのはもう入っているのかな。昔からの言い伝えの残るところです。夜泣き石も見ていかなければいけませんね。また遅くなるんだよな。静岡県ってのはどうしてこう名所が多いんだろうなと思うんですけど、まあ、素晴らしいところだと思いますよ、静岡県は。じゃ神奈川県は素晴らしくないのかと、愛知県は何もないところなのかって、そういうことは言ってないんですけど、虫がついてきた。逃げよう。これなら蚊もついてこられまい。あ、確かについてないんだよな。雲かかる鞘の中山公園のとは都に告げよ、有明の月。雲のかかる鞘の中山を越えたと都の子供たちに伝えておくれ、有明の月よ、という歌がなんかここに書いてありました。ここで読まれた歌ですね。つまりそれぐらいここを越えるというのは一大事だということですね。私もこの間、会社の用事のメールで、あ、どうもおかげさまで今順調に箱根は過ぎたところですとメール打ちました。今ではメール。メールより電話の方が楽なんですけどね。まあ、わざわざ言う必要ないと思って言ってないんですが、実は今回ね、移動中に
自転車漕ぎながらハンズフリーで携帯電話をあのスピーカーにして仕事の電話とかもしております。まあ基本的にこっちがかけることはないですけど、こっちにかかってきたものを受けるって感じですかね。まだ続くか、こんなに険しいところだったのか。どこまで上がるんだ。これで距離はちっとも進まないっていうのが大変ですよ。豊橋まで行くなんてとんだ馬鹿げた計画だったな。やっぱ関東の方はね、地理に明るいですから、ああ箱根のところを越えるんだったら大変だから、まあその日のうちに三島まで行くのはよしてとかね、いろいろ考えたんですけど、こっちはあまりよくわかんないもんだから、ああよくわかんないけど、静岡から浜松だったら平坦だろ、ところがどっこい、そういや左右の中山峠があったなと。それだけじゃなくて今日もう一個峠越えましたよね。さっき何峠やっけ、もう忘れちゃった。今日どっから来たかも忘れた。静岡から来て、あれだ、宇都宮峠も越えたんだった。でも宇都宮とはなんか険しさのレベルが違う。自動販売機もあるけど電源は入ってなさそうだったし、昔の飲み物のパッケージみたいなのが並んでいたな。ここ昔っていうか前来たんですけど、皆さんご存知ですかね、スーツ旅行チャンネルの1年ちょい前ぐらいですけどね、お茶を茶畑の山に登るっていう動画出しましたけど、まさにあの山の上に自転車で登ってるようなもんか。でもさすが東海道、なるべく距離は短くなるように作ってあるみたいで、蛇の目っていうか蛇の通り道みたいにうねうねになっていたりはしません。なんか登り切ったところに、あ、出た、これだ、左右の中山の QX。 険しい峠の道中、おそらくはもうほとんど登り切ったところにこの救援寺があります。千住札が貼ってある。相模の国から来たって書いてあるな。昔左右の中山峠で切り殺された妊婦さんがいました。その妊婦さんの傷口から赤ん坊が生まれ、その子はこのお寺で育てられるということになりました。この飴を食べて育った子供はいつしか大きく立派な大人になり、そして刀鍛冶の仕事をしていたそうですが、ある時に、あれ、すいません、あなたの刀ずいぶん刃こぼれしてますね、そんな話になりました。その刀の持ち主は、いやもうすごい前なんだけど、左右の中山のところで人、妊婦さんをね切り殺したんだよ、そしたらその時にもうボロボロになっちゃってさ、日本刀ってのはすぐ、ボロボロになってしまうものらしいんですけど、それを聞いて、何、私の母を切り殺したのはお前かと言ってですね、そこで刀を抜いてバサッと、その刀の持ち主、刃こぼれをしていた、要するに自分の親を殺した、持ち主を殺したということです。要するに仇討ちに成功したというお話でした。その飴で育てられた子供を身ごもっていたお母さん、ちょうどこんな丸い石がありまして、丸い石の近くで山賊みたいな人に襲われてですね、それでお腹をかっさかれるということになってしまったので、それからはその方の、まあ、無念の気持ちが石に乗り移り、夜にここを通ると石がどうも泣いているように聞こえるということで、これは夜泣き石と呼ばれるようになりました。悲しい言い伝えもあるこの地ですが、今ではやはり何と言っても知られるのはお茶、ひたすらお茶の景色を皆さんにもお楽しみいただいています。茶という漢字がありますからね、これ富士山静岡空港がこの近くにあるので、そこから飛び立つ飛行機から
まあ、ちらっと下を見るとですね、見えるとかそんな話です。美しい峠ですね。こっからこんなに高いところまで来てたか知らなかった。標高は何メーターなんでしょうね。眼下にですね、山並みを見ますが、こちら方面に豊橋などがあるそうです。三河湾はさすがにちょっとわからないな。もしかして見えないのかな。そしてさっきのお店を過ぎますと、もうあとはひたすら下り坂で一切上りはないそうです。店の方が親切に教えてくれました。お茶工場があるな。お茶の質は間違いないんだけど、最近は機械化が進んでいて生産量も増えているからか、値段、買い取りの値段がだんだん安くなっているのだと聞かせてもらいました。ここに一律化の跡、なんとなく塚っぽい雰囲気も残っていますね。さらにお茶畑の彼方に、多分掛川、袋井、岩田、その辺ですかね。お城は見えないけど、あれは海なんだろうか。多分あれは海なんだろうかとか言ったところが天竜川のところだったんじゃないかと思うんですよ。だからあれを渡っていくのか、これから遠いね。おこれか、これか。さっきの人が言ってたんですよ、45度ぐらいの急な坂があるってね。これのことか。本当に45度ぐらいに感じるな。そんなことはないと思うんですけど、45度って実際に行ったら多分普通にもう垂直に感じるぐらい急だと思うんですけど、これは急だ。気をつけて進まないと、あっという間にスピードが出ちゃいますよ。握力のトレーニングになりそうだし、ブレーキが万が一切れたなと思うんですが、まあ、前後2つあるから最悪の場合は多分大丈夫じゃないかと思うんですけど、これが車両通行止めってさっき書いてあった、気になったんですけど、そういうことかな。でも通れそうだよな、まだ。うわまだ続くのが急すぎるな。これ下る方だって楽じゃないぞ。あまりにもどんどん標高が下がるんで耳がツンとしてくる。うわなんじゃこりゃ。おうおうおう、まともに立ってるのも難しい。これでちょっと勾配の具合を感じてみてください。信じられんことだ。うわ上の茶屋の人はこれがお楽しみですよって言ってたけど、こんなきつい道だったのか。うわなんか動物の音がしたぞ。これは急すぎるな。本当に急だ。慎重に行かなければ。しかしもう下は見えてきてるようですね。うわでも見えてるからっつって、うわさあもうそろそろこれを下り切れば到着だ。東海道第25番目西高宿です。ああ。着いたな。まあ、ここがあれかどうかっていうのは分かんないですけど、入り口かどうかっていうのは。でも確かにそうみたいだな。もうすぐあそこの川のあたりに入り口の除夜灯があるから到着しました。ここもやはりお茶をいろんなところで売っています。この札の書き方を見るに、1856年にもともとこの灯籠が建ったんだけれども、老朽化が進んで98年に撤去し復元。壊しちゃったってこと？綺麗に磨いて直したのかな。西坂宿は狭いんだけれども、まあ大井川とかの関係があるから結構賑わったんじゃないかなってことが書いてあります。全長700メーターでほどなくして過ぎ去ってしまいそうです。ここは宿場町西坂の駅。ここはとてもいい雰囲気のところでしたよ。昔の建物もあるし、そうでなくても今の新しい建物もやはりなんとなく昔の雰囲気をとどめています。右手に古いこんな建物がありますが、これもともと問屋場で
宿場で最も重要な場所。隣の宿場まで幕府などの御用の荷物、それを運搬するという仕事を請け負っていました。そしてそのお隣に明治になって建て増しした部分があるそうですけども、これタダで中見られるってことなんですが、多分そうでしょう。まあ見たいんですけども、ちょっと時間の関係もあるからやめておこうと思います。でもこれ気になるのがね、ここの部分レンガで作ってあるじゃないですか。これ何なんだろうと思ったらば、まあ何なんだろうと思ったらというか、要は明治に作ったからこうなわけですが、最後江戸時代の最後まで、ここはずっと問屋場、要するに運搬所として使われましたが、明治の時代にはそれを引き継いで初代の郵便局として活躍したそうです。旧宿場の役割を今の鉄道駅が担っているし、また今の郵便局が担っているわけですね。これで今西坂宿を出ました。次は東海道第26番掛川です。でも本当に出たのかどうか自信がないんですよ。多分ね、さっきのところがもう終わりだと思うんですけどね。なんちゃら天皇生誕の地ってあったな。あれか、移動中にお生まれになったってことか、大昔の人だと思いますけど。続いて前方に早速道の駅掛川の札が見えますけど、なるほど、確かにこれで道の駅じゃなくて普通に掛川駅って書いてあったら分かりづらいわ。だからさっき私の言ったことがいかにめちゃくちゃであったか分かります。掛川まで多分1里ちょい。幸いなことにまだ下り坂は全部使い切ってはいないようです。しかしまさか東海道新幹線でいう静岡掛川間がこんなに大変だとはね。川を越えて峠2つ越えて、そんでようやく平ら、あと2キロほどで掛川に到着。もう1キロちょいかな。国道1号線のキロ点が立っていましたが、日本橋から 225.7 キロだそうです。ご参考までに。早野中山から西坂、そして掛川まで全くとは言いませんが、ほぼ上りはなかった。いやー早かったですね。今掛川に到着でいいのかな。この除夜灯に町内安全と書いてありますからね。ここにこう書くってことは、ここから町内なんでしょう。道の色もちょっと変わるみたいです。東海道第26番目掛川宿に到着です。掛川もまた道が折れ曲がっておりまして、次はこうか。不思議な形になってるみたいですが、やはり防衛のためですかね、城下町ということになってまして、山内和豊だったかな、大きな掛川城は今でもあります。ありますが再建だったような気がする。どうだったかな。お城を見ていきたいなとも思うんですけども、まあ、お城は見上げれば見えますしね。それよりもなるべく日の出ているうちに早く進みたいという思いの方が強いです。和菓子屋が水まんじゅうの上りを出していて、好物なので目が止まりましたが、これも過ぎ去ります。お香の香り漂う町の中心部、掛川のお城をすっきり見渡すことができます。東海道新幹線からでも一瞬ですがよく見えます。さあ掛川でなんかラーメンでも食べたいなと思いましたが、本格的にも静岡から掛川までの間に10時間も使っちゃったから、ラーメンできるの待ってると時間かかるだろうし、私もついつい長居しちゃうから。これこういう串カツです。これ1位ですよ。それとあとはこのパンを買って、パンは信号待ちしながら食べます。あとそうそう、これこのコンビニね、 GoTo キャンペーン対応してるっていうから、これ使えるのかなと思って聞いたら、ここでは使えないと言われて、よくわかんない。これ静岡市のやつ、ここもう掛川市まで来ちゃいましたから、一番西に島田市までやったら使えたらしいんですけどね。それはダメだわ。結局2000円もらったけど350円しか使えなかった。そんなもんだと思うんですよね。川も渡ってもう掛川の宿場は終わりです。次は東海道第27番、いよいよ次で53次の半分ということになります。袋井です。
今日はやけに大型車が少ないなと思って、よく考えたら日曜日なんですね。日曜だからダンプやら大型トラックやらはいい。私の旧東海道はこれから鉄道をくぐります。左手前方、西掛川駅という味のある無人駅みたいなのがあって、よく見るとあそこに国鉄時代からずっとのなんですかね、駅名表があり、そして我が東海道がこの鉄道の下をこれからくぐるということになります。後ろ車はなし。この上を走っておりますのは天竜浜名湖鉄道で、もともとは国鉄二俣線と呼ばれていました。実際に東海道本線の掛川駅から二俣に分かれて、新庄原は愛知県ですかね、愛知県のですね、新庄原駅から合流するということになっていました。東海道本線のバイパス線です。なぜこの線路が作られたのかといいますと、万が一の戦争になった時、東海道本線から中央本線に抜ける道をもう一つ用意しておけば、最悪東海道本線が何らかの状況で破壊されたとしても大丈夫だろうということで、本当は中央線に接続をする路線だったらしいんですけども、まあ、それがですね、計画変更で、ぐるっと浜名湖を迂回するような通り方になりました。でこれなんですが、実際に東海道線はその後戦争で破壊されたことがあったそうでして、で特に浜名湖周辺など浜松周辺がまともに通ることができなくなった時、実際にこの二俣線を使って迂回輸送がされていたそうです。さっきようやく1回の信号待ちをして、そこでパン食べたんですけど、やっぱ信号待ちの間にパン食べるっていうのが一番いいエネルギー補給の方法だな。まあ、口に含んでしまえば、あとはその後走ってる間に口でもぐもぐやって飲み込めばいいですね。止まるとその分だけもう単純に遅くなりますからね。平均速度で言っても、例えば1時間に1回15分の休息をするとしたら、時速20キロで行ったのが15キロになっちゃいますから、実際には信号で止まりますからもっとですしね。いいね、素敵な最高の松林だ。昔の東海道の松ほとんど全部そのままここは残ってるんじゃないですか。なんつう川なのか知らないんですけど、今川を渡りまして袋石に入りました。袋石区も近づいていますが、まだもう少しありそうです。やはり改めて1里の距離の長さ実感しているところです。さっきからいい感じの松並木がいっぱいあるじゃないですか。でもこういうのを結構たくさん見てきたじゃないですか。まあ当たり前なんですが、旧東海道はずっとこういう状態で昔やってましたんで、その松並木が今でも所々に連続して残っているということはそれほど不思議ではありません。で大体そういう場所になると名所としてね、旧東海道、かつて東海道にはうんぬんこういう松が植わっていてどうこう、しかし最近では松食い虫がうんぬんでみたいなことがいろいろ書いてある。そしてもう毎回毎回その看板が立ってるのを見てね、同じことが何回も何回も解説されてるなと思いながら、一本松が生えてるだけでも解説書きとか書いてありますからね、ずっと見るんですけども、まあよくよく考えてみれば東海道を全部通しで行く人なんていませんからね。たまたま通りがかった人が、あ、ここは昔東京と大阪もしくは京都との間行き来に使う道だったのかというふうに思い浮かべるので、まあ、その時に、あ、これまたここ松並木あるわと思わないですもんね。その人にとってはその場所でしか見ないもの、しかし連続した旅をしていると何度も何度も見る、これは面白いところですね。さあもうそろそろ、もうそろそろ袋井に着きますよ。長い。この辺りは松並木が本当に多いですね。立派で素晴らしい。お、こんなのあった。あ、なんか ありがたいものに見えるな。ここの小学校のみんながどう思ってるか分かりませんけど、東海道53次ど真ん中東小学校、ど真ん中なのか東なのかはっきりしてくれって感じじゃないです。多分ど真ん中なんでしょうね。あ、これあれだ、袋井市立袋井東小学校だからこういうことなのね。はいはいはい、松がいっぱい割って、ずいぶんなんか立派な小学校じゃないか。よく見れば市立小学校みたいですけど、一度止まると再度動くのがちょっと辛いところでもありますが、ここがど真ん中なのか。大江戸を立って4日、まだ4日目が終わっていませんから、ちょっと早いペースで来てるんだな前半の方が。
なんで除夜灯がこんなにいっぱいあるのかなと、まだ宿場でもないのにおかしいなと思ったらね、他に私知らなかったんですけど、秋葉山という場所が、これですね、浜松の北方ぐらいにあるらしく、江戸時代には秋葉山に参拝したいという人たちがすごい多かったそうで、めちゃくちゃ信仰を集めていたそうでして、その関係で多数の石灯籠やああいった木製の常夜灯が設置されているようです。今5時の時報が鳴りました。日が持つのはあとせいぜい1時間です。東海道第27番目、袋井に到着です。あ、はっきり分かりやすく書いてくれてるわ。これより袋井宿。入ると早速こんなのあります。東海道ど真ん中茶屋と書いてあって、無料お休みどころお茶を出してくれるみたいだな。今やってないんですけど、これコロナの関係でやってないんですよ。私が聞いたのではね、ど真ん中茶屋っていうのはただ空いてるだけで中に入って座れるだけで、実際にはお茶とかは出さないって聞いたんですけど、どうなんだろうな。ここによるとお茶の絵が書いてありますけどね、まあ、ともかく今やってないそうです。まあ、しょうがないわ。袋井には名物がありまして、うなぎとすっぽんだそうです。まあ、他にもね、さっき言ったお菓子の名物などもあるわけですが、すっぽんはともかくうなぎは浜松でも食べられるし、まあ、さっきうなぎ屋が美味しそうに焼いてたから正直食べていきたかったんですけど、食べたら真っ暗になっちゃいそうですからね。まあちょっとやめときましょうか。東海道に3つ名物がありまして、1つがうなぎ、1つがマリコのとろろ汁で、あともう1つなんだか忘れてしまいました。さっき考察場を着きまして、もう見つけも出ました。次は鉄道では岩田駅、東海道の宿場町は見つけ宿です。第28番目、まもなく見つけ宿のある岩田市に入ります。この川を抜けたらですね、昔は見つけ、今は岩田と言いますと言えば話は早いんですけど、そうではなく昔は中泉と言ったはずなんですが、見つけが中泉になり、その後岩田になったんじゃないかな。確か名前が何度もこの辺りでは変わっています。さあこれか。さっきそういえば言われてましたわ、最後の中山峠のところで、岩田のところにちょっとだけ上り下りがありますけど、浜松まであとは平らですから、岩田のところにまだあんのか。確かにありました。今私の通ってるのは明治の道でして、江戸時代の道は行けなくはないのかもしれないが、こういう状況ですよ。ちょっと行ってみますか。暗いけどな。これが最後まで舗装されてるなら行ってもいいです。バッテリーは 70% だ。なるほど、確かに岩田のところにちょっとあると言われたのはその通りだ。正直全然ここだけは何も考えてなかった。見つけ宿の前にこんな峠道があったのか。今日最急勾配じゃないですかねと言ったあそこばりに困難な道だ。見つけまであと3キロ、いや 2.3 キロだった。なんとかなりそうだ。道案内があってよかった。あやく勘違いするところでしたけど、松の木が助けてくれました。上がればなんちゅうことないね。外もまだ明るいですしね。もう下りか。ああ全然大したことのない峠道だった。なるほど、確かにちょっと岩田のところで峠があります、ちょっと上りがありますよ。ちょっとでしたね。もうあとは楽々だ。むしろ今登ったんで帰ってよかったかもしれないな。登りは疲れますけど、この自転車の登りは本当に楽なんで、むしろある程度登り高があって一気に高さを稼いでから下った方が普通に走るより速いんじゃないかなと思います。電動アシスト自転車を平地で高速運転しようと思ってもそれはできません。速度20キロぐらいになるともうほとんどアシストが効かないようになるんです。ただ速度10キロぐらいとか5キロとかだったらば盛んにアシストが効きます。坂道を登っていくときは速度5キロからせいぜい10キロしか出ません、あのレベルの急坂になると。だから一番電動アシスト自転車が強力にそのパワーを発揮してくれるような道になりますので、
アシスト自転車の力を使って上り坂で高さを稼いで、そして下り坂でアシスト自転車が作ってくれた位置エネルギーを使って降りていくと、それがおそらく一番効率的な走り方なんじゃないかと思います。この辺になると集合住宅なんかもあるんですね。さっきまでのあのめちゃくちゃこれどこまでどうなるんだとちょっと心配になった道のりが、こっからもまた下り坂を贅沢に使いますよ。こんなに急じゃなくていいんだけどな、もうちょっとなだらかでいいんですけど、まあそうはいきませんよね。山だって自転車のことを考えて噴火したり地震を起こしたりしてるわけじゃないですし、距離を伸ばしました。もうあと1キロほどで三月の宿場に着きます。そして三月の次が本日の目的地浜松です。あ、意外となんとかなった今日も、よかったよかった。掛川から浜松までは早かったですね。掛川までが10時間かかりましたけど、掛川浜松はまあ3時間ぐらいあれば着くんじゃないですか。もうちょっとかかってるのかな。松の並木がこちらですよと道を教えてくれます。松並木っていうのはなんか大昔からこういう主要な街道沿いに植えるという習慣があったんだそうで、だから別に東海道だけのものではないんでしょうね。さて、お、着いたのか。本当にここからでいいのと思っちゃうんですけど、これより西見附宿とありますので、これを信じるならば東海道第28番目の見附宿に到着でございます。さあ、この疲れた体に歩道橋はちょっと答えますけど、普通歩道橋ほどの勾配だったら自転車では登れないんですけど、これパワーがあるから登れるんですよ実は。ただこういうところって基本自転車から降りてくださいって書いてあるじゃないですか。よいしょ。で、それは多分降りる時のスピードが出ることを見越して危ないから言ってるんだと思うんですけど、まあただ降りる時は降りてください、登る時は乗ってもいいですと書いてないんで、登る時でももちろん押して通らなきゃダメですよね。まあ大体ここからこの狭いところから外れたら危ないしな。よし、もしこれが国道1号経由でもよくて、また途中一切の格好観光をすっ飛ばしていれば今日中に豊橋も無理ではなかったような気がするな、このペースで行かれるなら。おー、なんだこんな立派なのあるじゃないか。改めまして、東海道第28番目の宿場町見附宿に到着です。見るとなかなかいい感じのうねりですね。やっぱりこれも街の中を見渡すことができないようにっていうことだと思うんですけどね。見附という言葉はこれまで何度も説明してきましたけれど、見張り所という意味があると。ここはなんかそういう関所的な役割があったんだろうと思ったらね、あんまりないみたいです。あ、見附宿の入り口がなんかこんな風に枠になって、やっぱさっきのあれだったんだな。いや、よし、これで東軌道とあるから、まさに本当にここから今宿場の中に入ったようですけど、何でも水に近いとかなんかそういう関係で見附らしいんですが、ここはですね、目の前にまた天竜川がありまして、その川越の手前でありますので宿場ということになったようですが、結構立派な町並みだ。この町のシンボルがありまして、そんなに時間かからないですからね。ちょうど今本陣のあったところを過ぎたところですけれど、これから右に入りますと、あったあった、明るく照らしてますね、見附学校があります。見学にはお金がかかるのかもしれませんが、外から見るだけで十分です。とりあえず自転車から立った瞬間トイレに行きたくなりまして、ちょうどあったんでよかった、助かりましたよ。いつもね、自転車乗ってる時はトイレ行きたくならない、降りた瞬間になるんですよね。不思議ですけど、まあ体の向きによって匂いとか関係するんでしょう。さあ、これは木造建築なんですけども、洋風、義洋風建築というやつで、この間もどっかで紹介したと思います。これも確か興津とか由比あたりだったかな。もともと小学校でして、1870年代に作られたものであり、日本で一番古い義洋風建築の小学校だそうです。松本の開智学校が有名ですけどね、
っちの方が古いみたいで、街のシンボルは夜もライトアップされています。まだギリギリ空の明かりも残っています。素敵な雰囲気のところ、もう少しゆっくりしてもいいかもしれないけれど、見るべきものはとりあえず見たでしょう。そして宿場の中に追い分けがあったってことかな。要するに分岐点、遠州見附宿姫街道とありまして、この見附から三河の国の御湯宿まで東海道のバイパスルート姫街道本坂越えがありました。よし、ここにこれあれだ、錦戸って書いてありますね。これで見附宿の出口、見附を出発しました。次は今日の最終目的地浜松ですが、遠州浜松まではまだあと3里半、約14キロもあります。見附の宿場は先過ぎたばかりですが、そこからいよいよ天竜川に差し掛かるのかと思えば、旧東海道はパッと見たところ無意味に1キロほど南進しているではないか。これなんでそんなことしてるの、おかしい、ショートカットしたい気持ちはありましたけれども、とりあえず南に進みました。するとこの先もうほどなくして岩田駅があるらしいということが書いてありました。そしてさっきの宿場に負けず劣らず立派な街並みがまたここにも広がっています。これはもう何かあるなと下調べが足りず申し訳なかったんですが、ちょっと調べてみました。すると少し離れたここには中泉大観なんとかとそういう名前だったと思うんですけども、徳川家康の時代にはなんか家康の自分の居所だったと、別荘みたいなやつだった。でその後はこの辺り遠江の国、駿河の国の直轄領、幕府の天領を管轄するための、重要な拠点があったらしいことが分かりました。おそらく幕府直轄領を管理するための、拠点があるところですけど、こっちの方がどっちかというと宿場よりさらに重要なんじゃないですか。だから町はこんなに立派なのかもしれないし、この前方に JR 東海の岩田駅がありますが、この立派な佇まいの岩田駅ももともとは中泉駅といったそうです。鉄道唱歌の歌でもね、開通した当時は掛川は袋い中泉、いつしか後に早なりて坂巻き来たる天竜の早瀬のなんちゃら早瀬の波に雪ぞちる、なんか違ってない気がするけど、まあ、こういう歌詞があるんですが、中泉ってのはまあこの岩田のこと言ってんだろうけど、何昔の名前が違ったのかなと思いながら私もあんまり考えたことはなかったんですが、なるほど、そういうことだったんですね。岩田の駅も立派じゃないですか。そう、わかんないですけど、昔のお代官がいた時の建物かなんかをイメージして作ってるのかな。なるほど、岩田の駅の周りが立派なのもわかりましたし、ここを拠点とするサッカークラブがある理由もわかりました。鉄道だけに乗ってると分かんないことも結構ありますね。ショートカットしない方がいいだろうとしなかった、やっぱしないなりの理由があるわ。その千本街道とか海側のサイクリングロードを走りましたけど、まあ、ああいうのは別にいいと思うんですよ。江戸時代の人たちが昔からああいう風にやっていたことだから、別にどっち通っても変わらないみたいな場所なんでね。おお、ちょうど空に飛んでいくかっこいいでかい戦闘機がいるんだけれども、お願いピンと合ってくれ。ちょっと合いましたね。あれを見ると浜松って感じがする。航空自衛隊の浜松基地に降りる飛行機でしょう。それとも訓練で飛んでるのかな。まあ間もなくというかようやく天竜川、左へ行けばすぐですが、しかしなぜかまたこの辺りで旧東海道が一旦天竜川の目の前のところを通り過ぎてからまた戻ってくるような、まあ、変なグネグネとした回り方をしてるんですけども、なんでこういう道になってるのかな。川がここから行ったら浅いとかそういう理由かな。旧東海道が天竜川を渡る前にどうしてうねうねと動くのか、いまいち釈然としないままに、もう間もなく天竜川ですが、なんかそこに来てね、大きなお屋敷みたいな敷地の広い家が目立つようになりました。さらに進んでたら唐突に矢印があった。こっちが東海道ってことか。そうは見えないけどな。どうもここらしいな、旧東海道。すごい大きくて立派なお城みたいな作りのお屋敷だ。
令和の常夜灯みたいなのがあるな。あれいいな。上は普通に電灯なんですけどね、下にこんな石のこれがついてる。へえ、これは個人宅なのか。うん、多分昔ここで川を渡る前にお金払ってそれで手続きとかしたと思うんですよ、船で行ったから。だからそれをやってきた場所ですからね。そういうなんか大きなものとか、あのランドマーク的なものとかあるでしょう。そしてこの上り坂、土手の上に上がると書いてありますね、天竜川渡船場跡とあります。向こうに天竜川がありますが、車の流れは見えますね。国道1号と旧東海道、旧東海道というか旧国道1号、向こうに見えました、あれが浜松駅併設のアクトシティ、あそこが今日の目的地です。あの前の見附塾とあまりにも離れてるんですよ、この渡船場のところは。多分ねこれ愛の宿みたいな、あそこにいくつか泊まれるところがあったんじゃないですかね。そうとしか思われないけどな。さあ、そして目の前にあります、これが天竜川橋です。できたのは昭和8年、あれですよね、富士川とか安倍川とかそれから大井川のあの川の橋シリーズと、まあ、大体同じような感じで東海道の交通道路もうちょっとマシにしようということで作った立派な近代的な橋です。やはりこれの前は明治になって橋は架け放題ということになって、自分のお金で橋を架けて株式会社みたいな感じのことをあるいはして儲けようとした人はいたらしいんですが、ただ増水などがあったたびに木製の橋では流されてしまっていたそうで、このような橋になってからいよいよ高級的な頑丈なものになって現在にまで受け継がれています。向こうは国道1号線ですが、こっちも裏道としてかなり頻繁に自動車の通行があるようです。でこっちは歩道がないんですよね。一国の方だったらあるんですけど、でもできたらこっち通らせてもらいたいんだよな。タイミングを見計らって速やかに止まらずに通り抜けることにします。よし、それじゃあこの車が行ったらしばらく切れるから、よし行こう。別に自転車通行禁止ではないのだから行きゃいいわ。あ、何にも映ってない。なんだ、お、素晴らしい眺めなんだけどな。やっぱこんな立派なねトラスの橋の真ん中を抜けていけるなんてこんな楽しいことはない。さあ全力でここ今までで一番全力で漕いでいます。後から来た乗用車、まあ道幅はまあまああるんで実際余裕で追い抜けそうですけど、でもなんかこの橋の上で追い抜きをするのは嫌だ。大急ぎで行こう。うわ、天竜川広い。もうこれちょっと、あ、やっぱ歩道使えばよかったわ。これ 何メートルあるんだ横幅。後ろから車まだ来てないけど、あ、相当全力で行かないと。あ、疲れちゃう。あ、何も見えないのかこれ。これ編集の方なんとかして明るくしてくれませんか。これこんなに一生懸命頑張ってんだから。あ、後ろから車来たけど、やった反対車線車いない。ラッキーラッキーラッキーだ。大きく避けてくれました。そしてまたしばらく後ろ車いない。オッケーオッケー。もう全然反対岸にたどり着かない。なんだこれ。あ、なんだこれじゃないよ。さっきまで気がかかった富士川も大井川ものんびり漕いでよかった。ここだけはそうはいかない。あ、後ろから車来たら邪魔になっちゃう。なんか後ろから車来たから、向こうから来るのは多いんですけど、こっちから行くのは今ちょうどタイミング見計らって多くはないようですけど、え、大型トラック来たのもしかして。いや違う、普通乗用車あった。普通乗用車あったけど反対車線が鈴なりになってるから危なくて抜けないってことだ。抜きたいみたいですね。申し訳ないことをしてしまった。でもまあ3台詰まっただけでこんぐらいならまあ多めに見てくれるだろう。別に車道走っていけないわけじゃないんだから。ああ、なんか今まで一番スピードを出してきた。ああ、笑った。静岡県浜松市に入りました。今ですね、2分50秒かかったらしいんですけど渡るのに。この橋長さね920メートルあるらしいんですよ。
こんなに一生懸命走ったのに、何回計算しても時速 19.5 キロしか出てないらしいんですけど、そんな遅いのか。そんなですか。なんだ、19キロか経った。これでこんな一生懸命漕いで、まあ自転車のせいにしておきましょう。電動アシスト自転車最高速度あんま出ないんでね。さて、ここがね、東海道、右手に神社がありますけれども、右手、餃子の店って書いてあるな。まあ、餃子も食べたいんですが、浜松は実は日本で一番の餃子の店ですからね。あ、間違い、餃子の町ですからね。それから右手、あ、左もなんか古い町屋みたいなのがあって、うなぎ中川屋、うなぎを焼いてる匂いがしますよ。日本で一番有名なうなぎの名産地。いやー、最後のこの信号、ことごとく良かったですね。びっくりするぐらい良かったですよ。全部スムーズだった。今、馬込橋の手前におりまして、あ、電話かかってきた。外木戸東門跡と書いてありますね。ここから先が東海道の第29番目浜松宿です。は徳川家康にとっても大変重要な地でありまして、お、新幹線も通過しましたね。な、確かね、あの家康が普通に戦国武将をやってた頃、なんか織田信長とかに仕えてた頃は確か浜松城が居城だったんじゃないですかね。その関係で浜松の宿場もバカでかいですよ。まあ、実際静岡市と浜松市と比べて浜松市の方が人口も多いんですよね。浜松宿は本当になんか異常に規模が大きかったみたいで、なんと本陣、大名が泊まるような宿が6つもあったそうです。1個しかないような宿場だって珍しくないのにね。6つってなんだよと思うんです。そんなに使う、なんでそんなになったんでしょうね。で、今日泊まる宿ですけれども、今日はですね、令和の浜松の本陣、アクトシティ大倉って言ったかな、この上にあります浜松のホテル大倉に泊まる予定です。まあ、あの浜松はね、スーパーホテルさんからもですね、あの実は以前に、まあ、ちょっとお誘いをいただいてまして、伺いたいなと思ったんですけど、まだ伺ってませんが、あの伺いますので、すみません、今回は大倉で。やっぱ本陣に泊まりたいじゃないですか。一般庶民が泊まるような宿ではないですけどね、本来は。あとは宿ぐらいいいとこ泊まんなきゃなと思って。でもさっき電話したら、自転車置き場はないんですよねって言われた。自転車置いてあるけどな。許可自転車専用か。それダメだわ。自転車のマーク書いてあったけど。なんだよ、来館者用の駐輪場もこんな立派なのがあるじゃんと思ったら、これは11時半までしか使えないらしい。そういうことか。ホテルの人からは入り口が分かりにくいですから、一旦フロントの前まで行ってドアマンにお尋ねください、そういう風におっしゃってたけど、普通に行けるじゃんね。え、もしやこの政令指定都市の新幹線の駅前において、え、駐輪場ただってことないだろう。でも駐輪許可証みたいなのが貼ってある自転車は、高校の駐輪場の許可証とかあるけど、ただなのか。バッテリーは 40% 残ってますね。今日は 160% 使いました。昨日と一緒か。昨日と違って峠は2回超えたんですけど、でも一緒だったか。さあ、ホテルにチェックインをするのはまだです。後ででいい。ただ、だるいから動く歩道を使って駅の方に行こう。あ、また電話だ。結構忙しいんですよ。おーおーおー。これは東海道の乗り得列車、ホームライナー。浜松何号でしたっけ？忘れましたけど。確か、この浜松からは普通列車になって豊橋まで行くやつですよ。
というか普通列車としても入線してきましたけど、もともとこのアクトタワーが立っているところ、今日のホテルの立っているところが浜松駅の貨物ホームだったんですよね。多分昨日のホテルオークラ間違えたら、昨日のホテルアソシア静岡のホテルもそうだったんじゃないですかね。もはや鉄道は物流の第一線からはすでに退いている感がありまして、旅客輸送なのでまだまだ優位に立っているところがあるし、東海道の貨物輸送も盛況ですが、ただやっぱり今私が自転車で辿っている東海道を終わらせたその張本人である東海道線もすでにそれも最先端のものではないということを考えると、いやなんか世の中はね、いろいろ変わるもんだなと本当に思いますよね。私の駐輪場駅からめちゃめちゃ離れてて、だからタダなんだ、有料駐輪場と無料のがあるみたいだわ。浜松駅前の夜景です。夕飯もちろんうなぎですが、これをどこで食べるかというのが今回の懸案事項です。まあうなぎ屋はいくらでもありますんで、迷うのも贅沢な話ですけど、向こうに見えておりますこの立派なデパート、遠鉄デパートといいまして、遠州鉄道というこの浜松からですね、さっき言いました姫街道の方まで枝分かれをしていく鉄道があるんですが、まあ、それが割と最近30年ぐらい前に作ったデパートです。その前に戦前からずっとやっていた空襲にも耐え抜いたすごいデパートもあったんですけど、それは残念ながらね、まあ、あの遠鉄デパートが流行らなければもしかしたらまだ残っていたかもしれませんが、何年か前に潰れてしまいました。昔老人体験というのをやりましたが、おじいさんおばあさんっていつもこういう調子で階段上り下りしてんのかなっていうような、足の辛いというのとはなんか違う、なんか不自由な感じなんですよね。別に辛いとか早く座りたいとかは思わないんだけど、僕餃子も好きなのに餃子にしちゃおうかなとも思わなくはないんですね。餃子はね、戦争から引き上げてきた人たちが中国で教わったのが浜松で広まったらしい、宇都宮と同じだそうです。確かそう、とろろや。今日もうマリコ宿が遥か彼方のような気がするんだけど、乗車券プラス980円に新幹線でパッと来られちゃうぐらいの距離なんですよね、静岡浜松か。いつも食べてる場所行こうと思ったらもう終わってた。でも浜松に8時に着くことができたのは大きい。あそこの あれさっき天竜川渡ったとこにもあの店なんかあったような気がするな、あれにしようと思ったらね、ここももう終わっちゃってさ、結構短縮営業とかもあんのかな、夜の8時でももう終わり気味なんですね。泊まるホテル本当立派だよな、まさにランドマークですよ。駅周辺いろいろ見たんですけど、ほとんど終わってまして、多分短縮営業なんでな、よかったここだけ空いてたわ。ここはなんかちょっとね、街が外れたシャッター街になっちゃったのかなってないのかみたいなところの商店街の裏なんですけど、うな重今日はいいやつ食べるぞ。東海道の名物、なんか良さそうな店だ。4650円なんか怖くないぞ。でそして気になるのがね、この味噌なんですけども、多分あ違った、そうかそうか、味噌汁じゃないわ、肝水なんだな。肝水有料300円って書いてあったから、味噌汁がね赤だしか白だしかっていうのが気になったんですけど、これ分からんわ、しょうがないね。おお、上うな重ですよ、すごいな。頑張ってよかったと思いましたね。まあ視聴者の皆さんもお気づきかもしれないですけど、今回基本的に予算とかないんで、
私が使いたい放題使うって感じじゃないです。ただ使いたい放題使うんだけど、使いたいと思わないところには使わないですけどね。その結果昼間にはね、あの静岡市のクーポンが大量に余ったりとかしたわけですが、うん、ちょっとこう焼いてる感じなんだな。サクサクして美味しいのか。初めて食べる。これおいしかったんですけど、いろいろ注文しすぎて、いやお腹いっぱいなんじゃないですか。あのね、出てきたものは全部食べましたよ。もうなんか全然お腹いっぱいなのかとか、多分お腹減ってたのが分かんなかったんでしょう。疲れて。それいいんですけどね、食事に時間かけちゃったから休む時間がその分減って、もうそろそろ10時なんですよね。浜松宿の東の大木戸をくぐったのは8時ちょうどぐらいでしたから、ちょっとやっぱ時間がな、トントン拍子に来てるのにこれ時間をロスしたのは痛い。いや、やっぱもうね、30分でも長く寝る時間を確保して体力を回復させないと。もうさっきはあんな元気だったけど、やっぱ自転車から降りると、そして目的地にたどり着くとどっと疲れが出てね、今日1日でなんか計算したら88キロも移動してたみたいですよ。で、私の部屋なんですけども、41階でございまして、すごいよねこのホテル。もうすでに私の荷物は置いちゃったんですけどね。実は見てください、ここがね、静岡県で一番高いビルの、静岡県で一番人口が多い町の看板のホテルですよ。また今日もね、あの私どものお部屋割りの都合でって言われまして、ツインルーム、うわぁ、疲れた。私はホテルウォークラってよく泊まる、いや何回か泊まったんですけど、毎回疲労困憊の時に泊まるんだよな。だから大倉でゆっくりしたことがあまりないんですけど、これ荷物を置く場所なんですよね、多分。自分が座る場所じゃない、あ、座る場所じゃない、肩、これ壊しちゃったらまずい。これですね、まあこれは大倉って感じなんですけど、寝巻きとかあったか、あと水で、これはミニバーか。あ、ないわ。でも水はあるはず。あった。大倉の水。ああ、暑い。東海道行った昔の人は、電動自転車もなく、1日40キロ、8里、いや10里か。信じられんな。ああ疲れた。これも座り心地が良さそうだ。これはオットマンはないみたいですけど、ああ座り心地がいい。あ、椅子ってのはこういうやつだった。もう自転車の椅子ね、お尻っていうか、なんていうんですか、この股ぐらみたいな、この内側のところがね、痛くなるんですよ、ずっと乗ってると。もう今日はあの自転車の椅子に10時間ぐらいは座ってたわけですからね。昨日も一昨日も、その前は10時間はいかなかったかもしれませんが、しかしすごい部屋だな本当に。シングルルームってのもあるみたいなんですけどね、だからシングルでいいやと思ったんですけど、こんな立派なのになった。だいたいこういう高級なところだとね、シングルとツインじゃ、まあ、じゃあシングルはなくてツインかダブルしかありませんみたいな感じなんですけど、ここはねシングルルームも一応あるみたい。やっぱ駅前のビジネス利用が、ね、あるからね。よいしょ。値段もそんな高くはなかったです。よし、じゃあもう今日はこのくらいでいいか。あとはいろいろやることがありますんで、お疲れ様でした。また明日、どうぞよろしくお願いします。